皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2019年の7月の8日、月曜日ですね。時間がまたしても大幅に遅れまして、日本時間の夜の10時24分ということで、約、2時間ぐらい遅れましたね。申し訳ありません。ということで、今日の放送、月曜日の放送を始めたいということなんですけど、久しぶりにですね、久しぶりっていうか、先週の金曜日、ちょっと体調不良でですね、お休みさせていただいたんですけど、ようやく体調が回復したということなんです。年に、2、3回あるんですかね、体調不良ってことで、あ自然現象というか、肉体的な、あるいは精神的なバランスが崩れるということだと思うんですけど、大体2、3日休養すれば治るということなんです。ということで今日のワイワイニュースライブは通算で2811回ということなんです。そして1ヶ月ぶりにですね、あのFacebook の60日30日間、あなたはコミュニティ、規約に違反してますと、ヘイトスピーチ規約に違反してますというなんか3、4年前の私の投稿記事を持ち出してですね、一方的に、これで5回目だったんですけど、Facebook による一方的な30日間サービス利用禁止処分が今日1ヶ月ぶりに解けたんですね。ということで、1ヶ月ぶりに、二元放送が実現されたということで、正面からのいつものようにツイキャステレビの媒体と、それからFacebook ライブということで、二元放送が今日は久しぶりに実現したということですね。ということで、今日のあれですね、忘れてましたね。今日のメインテーマですね。久しぶりに詩という形で、今の問題点をちょっとまとめたんですね。今日のメインテーマ、詩。なぜ日本では憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を繰り返す安倍晋三を内閣総理大臣と呼び、権力犯罪者と呼ばないのかということなんですね。非常に不思議なんですよね。これほどの悪行を繰り返している人間がなぜ国会議員であり政治家であり内閣総理大臣として常に、マスコミにですね取り上げられると、一面の記事に首相がこう言った、安倍首相がああ言ったと、安倍首相がこういうことをやったということで、なぜ権力犯罪者の言うこと、あるいは権力犯罪者が行う行為をいちいち肯定的に、日本のマスコミはくだらない報道ばっかしてるのかと、こういう非常に素朴な疑問なんですけど、今日は詩という形でですね、まとめてみたいということです。ということで、何でしたっけ、今日のお知らせですね。ということで、先週金曜日の放送は体調不良のためお休みしましたが、回復しましたということで、心配をおかけしましたということですね。から2つ目がそうですね、今日月曜日の朝ですね、午前9時40分頃から約20分間、オリーブの木黒川代表の政見放送が NHK で放送されたんですね。で、私はたまたまそれを見る機会があって、ワイワイニュースライブで、ライブ中継したということで、ぜひこれをですね、皆さん見ていただいて、あるいは情報拡散していただきたいということで、今日お知らせの中で取り上げました。
でなぜか途中でですね20分ぐらいの短いあれなんですけど、途中で最初の3分ぐらいで、切れちゃったんですね。で仕方ないということでテイク2ということで、2回に分かれちゃったんですね。最初が3分42秒とで2回目が13分48秒ということですね。で、この政見放送オリーブの木、黒川さん、特に黒川さんの発言ですね、が非常に、画期的だというふうに私は感じたんですね。画期的であり、おそらく戦後の日本政治史上初めて、NHK の政見放送の中で、今まで誰も言わないことを彼は主張したと。でそれが NHK の全国放送網で、情報拡散されたということは非常に、画期的であり革命的だということなんですね。でどういう内容かということで、私がのコメントの中で、一つは日本は米国の植民地であるとはっきり言い切ってるんですね。から日本人の国民資産は米国に流れてて、ウォール街の国際金融資本家たちの金儲けの博打に使われてんだと。で米国債を世界一所有している日本はアメリカに売却を禁止命令されてるんで1枚も売ることができないと。で日本国民がいくら働いても豊かになれないのはこの国際金融資本家たちが日本の国民の税金と国民資産を実体経済に使わないで博打経済イコール金融経済に使ってんだと、私が日頃言ってるようなことを NHK の政見放送の中で彼は言い切ってるんですね。でこの資本家たちとは一体誰なのかということで具体的な名前も彼は言ってるんですね。ロスチャイルド、 JP モルガン、ロックフェラーなど、すごいですよね。で彼ら国際資本国際金融資本家たちがでっち上げで作った米国の中央銀行 FRB は 100% 民間銀行であると。これもアメリカ米国の人たちもほとんど知らないということなんですけど、まさにそうなんです。一株もアメリカ政府はこの FRB という、変な名前のですね連邦準備、理事会という FRB という正体不明の中央銀行と称する 100% ロスチャイルド、ロックフェラー系が株を持ってる、中央銀行ということなんですね。それで、国民一人一人それとあとオリーブの木の目玉政策であるベーシックインカム、国民一人一人に月5万円のベーシックインカムを支給しますよと。要するに、日本国民の税金やあるいは信用創造としてのいわゆる国民資産をですね博打経済金融経済に使わないで実体経済に使うと、国民の福祉のために使うというふうに大転換すればベーシックインカムの財源は簡単に確保できるんだということなんですね。私の、市民、革命、政権樹立の政権公約としてベーシックインカムは20万円と、月20万円と、年240万保証すると。そのための財源は5つの信用創造特権を剥奪すると。そして、隠れた自民党政治家とそれから国家官僚とから大銀行経営者大企業経営者たちの財布となっている隠された財布ですね。
特別会計、200兆円、これをその 80% は廃止して、その財源をこのベーシックインカム等々に使うということで十分可能なんですよね。ということです。だからまあ山本太郎氏の新選組も非常にいいんですよね。で特に、画期的なのは今まで絶対的なマイノリティとして、国会議員なんかには到底登場してこなかった重度の身体障害者のお二人をですね、特別枠に指定して本人は比例第3位ということで、全面的にマイノリティの人たちを正面から掲げた戦いに打って出たと。それとあと安富さんといういわゆる、セクシャリティのマイノリティの人を候補者に、擁立したということですよね。ですからまあこのオリーブの木、特に、黒川さんの主張、いわゆる国際金融資本家ロスチャイルドの金融支配を解体しようと、解体しようと、そうすれば十分なベーシックインカムの財源なんか簡単に出てくるんだよという主張っていうのは画期的なんですね。ということです。何でしたっけ。そうか。ちょっと今までのことをアップしますね。体調不良。から黒川さんのオリーブの木の政見放送 NHK もう一回やるって言ってましたね。ただおそらく今日の発言あまりにも過激なんで、おそらくNHK は制限をかけると思いますけど、ぜひ第2回目もやってもらいたいですね。最初の1と2分かれちゃったんですけど、1の方ですね。ぜひご覧になって、できるだけ多くの人に情報拡散してもらいたいということなんですね。それで、私のコメントですね。おそらくこの今日の政見放送っていうのは繰り返し NHK で、再放送されると思うんですね。日本は米国の植民地であると。そうですね。から米国債120兆円持ってるんですね。まあ中国と日本が1位に争ってるんですけど、中国はその都度処分してるんですよ。いわゆる、景気が悪いとか、あるいは実体経済に、振り向けるとかですね、為替対策等々でその都度必要に応じて米国債を売ってんですね。日本は米国から売却は禁止されているということで1枚も売れないと。おそらくオリジナルの米国債っていうのは取り上げられてて、財務省も日銀も持ってないと思うんですね。単なる証明書しかないとまあ植民地そのものですよね。それともう一つアメリカから禁止されているのはいつも言ってますように金
金の保有をですね、外貨準備の 2.5% 以内750トンにずっと制限されていると。たった 2.5%。要するに外貨準備で、買うのはお前たちは米国債だと。金は買うなと。本物の価値ある金は買うなということを言われてるんで、金は買えないんですね。その代わり米国債を買うと。それが積もり積もって120兆円までいってるんですね。で、2011年の東日本大震災と、それから東電、第一原発の全電源喪失による放射能の拡散ですねによる放射能被曝、これに対して、本来だったら120兆円の米国債を売ってですね財源にしますよね。普通だったら1枚も売れないということで、いわゆる国債を増発すると、あるいは税金を上げると、あるいは各種保険料を上げると、あるいは年金を削減すると、あるいは生活保護費を削減すると、あるいは日銀の信用創造通貨発行量を増やすということで、肝心要の、米国債120兆円が1円も売れないと。必要な時に売れない、債券というのは一体何なのかということですよね。だからヤクザに金を貸したら絶対返ってこないと。全く同じですよね。ということで、ベーシックインカムですね。それと、そうか、金曜日お休みしたんで、先週木曜日のメインテーマを YouTube 向けにいつもイラスト表紙を作ってくれているということで、このマイナス49、この紹介ができなかったんですね。テーマは何かというと、7月21日はそうですね、参議院選挙の最大の争点は、日本国民が憲法破壊と国家権力犯罪を繰り返す未曾有の繰り返すで切りますかね。未曾有の権力犯罪者集団安倍自公政権を選挙過半数割れにするとして、完全打倒への第一歩を踏み出せるかどうかというのがメインテーマだったんですね。でそれを受けて、このような表紙を作ってくれたんですね。安倍自公政権完全打倒への第一歩を踏み出せるかどうかということで、参議院選と国会、こういう非常に分かりやすい表紙を作ってくれました。それで、この現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスで648名様、YouTube で1274名様、全体で1922名ですから、約2000名の方が視聴されているということですね。ということです。そして、今日月曜日の午後6時過ぎに1ヶ月ぶりに、Facebook のサービス30日間禁止処分が解けたということで、今日1ヶ月ぶりに二元放送が実現したということですね。
でもおそらくほどなくですね、第6回目の処分が来るでしょうね。マイナス7。2来るだろう。解除されたと。ほどなく7回目の処分が来るだろうということですね。特に参議院選間近ですからね。参議院選、自民党に不利な、自公政権に不利な情報は流させないということでしょう。こういうことです。それで次は今日の画像ですね。今日の画像は1、2、3、4、5枚ですね。一番最初はこれは朝日新聞の参議院議員選挙での各党の獲得議席の推計というのが出てたんですね。これはいつかな、7月の6日付ですよ。こういうやつが出てるんですね。でこれによると自民公明自民党は獲得数は中心が59、下限が54、上限が64と。から公明党は中心が14と、下限が11と、上限が15ということね。ですから私が自公政権で過半数割れということで52以下と、2つ合わせて52以下というのはこの推計、朝日新聞の推計では到底実現不可能だということなんですけど、こういう予測、これもう禁止した方がいいんですね。公示総選挙にしてもあらゆる選挙に関してはいわゆるこのような事前の世論調査と称する選挙の獲得議席予測情報提供は禁止すべきだと。フランスでは禁止なんですね。要するに有権者に対して余計な情報操作をする可能性があるような情報は排除するということなんですね。日本は公然とされているということで、ですからこのようないわゆる自公で過半数は確実と、野党は伸び悩んでいるというような事前の選挙予測が出るとですね、それを受けてまた自民党公明党勝つのかと、そしたら選挙なんか行かないよというと判断して、選挙に行かなくなる人がおそらく出てくるでしょうね。ということで、本来だったらこういうマスコミによる事前の選挙予測情報提供は禁止すべきなんです。というのが最初のあれですね、画像ですね。で2つ目はこれの画像っていうのはこのあれなんですね、写真なんですね。これは何かというと去年の5月31日にいわゆる安倍内閣が起案し
閣議決定して国会に提出した働き方改革法案というのがあって、要するに際限なく働けということなんですけど、これの衆議院の通過の際の安倍とか麻生とか茂木とかから菅官房長官とか、要するに内閣の閣僚がですね、採決の時には国会議員に戻って、採決に加わって、いるということなんですけど、こういうことが公然と行われてても誰も批判しないんですね。これ不思議に思わないですか？いわゆる法案を起案し閣議決定した内閣の長以下の閣僚が採決の時は国会議員に戻って自分の席に戻って採決に加わるということがなんで可能なのと、なんで不思議に思われないのと、なんで禁止されないのと、こういうことですよね。だって自分で法案を作ってで自分たちで、賛成票を投じてたら何なんだと。三権の分立独立なんかどこにあるのと、日本は。要するに、行政権力の内閣の閣僚が同時にですね、立法権力の国会議員として一票を投じるという一人二役を演じているということが何の不思議もなく何の批判も受けずにこういうことが日常茶飯事で行われていると、おかしいんじゃないのと、こういうことですよね。だから日本の議会制民主主義議員内閣制が全くのインチキだったと、インチキだという証拠写真なんですね、これ。と同じようにインチキな証拠写真、これたまたまこれ見つけたんですけど、これちょっと分かりにくいんですけど、日本維新の会の、衆議院大阪府の第9選挙区支部長が足立康氏という国会議員、衆議院議員なんですけど、彼が支部長として彼個人、足立康氏個人に、出した領収書なんですね。で、金額が60万4088円と、そして、品名として寄付としてということで、支部長が自分宛てに個人宛てに支部の資金を寄付として、あげて、それに対する領収書なんですね。これは一体どういうことかというと、これがいわゆる政党助成金、が最初は党の本部に入るんですね。で、党の本部が自分たちの支部に、政治資金として政党交付金として、各支部に流すと。で、各支部はその政党助成金の一部をですね、支部長の国会議員に個人名で寄付金として流すと。これはもう完全に政党助成金という公金を個人に、横領させるという権力犯罪そのものですよね、これね。これの証拠写真で、自民党はこういう領収書なんか一切出さないですから。日本維新の会っていうのは要するに野党色を強めるために、このような領収書の公開ということを公約にしてるから、こういうのがポロッと出てくるんですね。
で、問題は自民党ですよ。年間170億円という莫大な税金が自民党は政党交付金として、自民党に支給されるんですね。で、自民党には400名の国会議員がいるということで、すごい地震ですね。地震が来ましたね。まだ揺れてますね。ガクッと言いましたね、今。皆さんとこどうですか？自民党の政党助成金170億、それで400人の国会議員に配っちゃうとすると、1人4000万以上なんですね。で、当然ながら自民党の本部が半分ぐらい取ると。85億円ぐらい取ると。で、もしも85億円、残りの85億円を政党の支部に流して、400人の自民党国会議員に、流すとすると1人2000万円ぐらいということで、結局自民党の国会議員というのは表向きは国会議員の年間報酬が2200万ですね、いわゆる議員報酬の月額議員報酬プラス2回のボーナス入れて年間約2200万ですね。で、それがいわゆる大手マスコミが言う日本の国会議員の年俸なんですけど、実際は違うんですね。実際はいつも言ってますように、経費という名のもとの実質的な報酬がいくつもあると。その一つが毎月100万円、年間1200万円の無税の領収書のいらない、調査交通費と称する経費なんですね。これは使い道が自由ってことで、いわゆる報酬なんですよ。収入なんですよ。議員報酬なんですよ。そうすると2200万プラス1200万ですから3400万になると。それと2つ目が、国会議員に立法作業しないのになんで立法作業費と立法事務費かということで、毎月60万、年720万円、これは党とか会派に支給されるんですけど、同じように政党支部を通じて、国会議員の懐に入るんですよね。それが720万ですから、2200万と1200万プラス720万ということは3400万だから4120万ということですよね。それにこの政党助成金、自民党の場合はおそらく400人の国会議員一人一人に年間2000万ぐらいがいってんだろうということで、それを足すとですね6120万円ということで、一般的に日本の国会議員の年間議員報酬は2200万だと言われているけど、実際は6120万だということで3倍の報酬をもらってて、そのことが大手マスコミ知ってても言わないと、知らせないと、国民に知らせないという犯罪的なことをしているということですから、共産党は政党助成金をもらってないということですけど、立憲民主党とか国民、民主党、あるいはこの日本維新の会という、野党と称する各党も政党助成金の半分は各国会議員の懐に入っているということだと思うんですね。ですから日本の国会議員というのは、特に野党がなぜ、自民党の偽装野党、別動隊になっちゃうのかというと、要するに居心地がいいわけですよね。自民党と同じようなさまざまな利権特権が保障されているということで、わざわざ自民党公明党の政権を打倒することはない
国会で町長発信やって、夜はどうもお疲れさんという55年体制そのものをですね繰り返せば居心地がいいわけですよね。だから日本はいつまでたったって本格的な野党による政権交代が起こらないという理由の一つが買収されているということでしょうね。だから同じように、日本の国家公務員、地方公務員、が国民の平均年収の 1.7 倍の高給をはんでいると、あるいはさまざまな特典を与えられているということは、まさに自民党政権による、自民党を支持しろと、その代わりに、利権特権を与えるよという買収なんですね。ということです。それと4番目、これはあれだ、今日のリテラのあれですね、リテラかな、リテラの記事に出てるように、これ中野の安倍晋三首相が東京選挙区の丸川なんとかという元のアナウンサーの応援に来た時に、いわゆる安倍は事前にどこに街頭演説に行くっていうのは隠してるんですね。それでも中野の演説に対しては安倍帰れという反安倍の人たちの猛烈なコールがあったんですけど、それを事前に封印するために自民党職員によるこのような頑張れ自民党、安倍内閣を支持しますという、こういうもので隠すというあからさまな、妨害工作が行われているということなんですね。そして、最後5枚目の写真、これは今日の注目記事の中で取り上げますけど、地球温暖化の不都合な事実というマーク・モラノという人が書いた日本評論者発行ですね。これ長州新聞の書評なんですけど、非常にこの本の内容が画期的っていうか、要するに、地球温暖化によって、CO2 の排出によって地球は温暖化されていると、その結果異常気象が発生しているという世論が世界的に、形成されてますけど、それ自体が全く作られたものだということをかなり詳しく、証拠立てて、書いてる本だということで紹介されてるんですね。これぜひ注文したんで、読んでですね、よければこの石井幸喜さんの本がもうすぐ終わりますんで、その後の朗読、推奨図書の朗読で取り上げてもいいかなというふうに思っています。これは注目すべき、本みたいですね。ということで、今日の画像ですね。今日の画像、朝日新聞の世論誘導、これほどの権力犯罪、憲法破壊、国民生活破壊をしている自公がなんで過半数を維持できるのと。過半数どころか3分の2を伺うまでになっちゃってると。一体どういうことかというと、まさにこのような日本のマスコミによる、世論誘導が大きな役割を果たしているということですよね。これが2つ目が、これが32か、インチキ証拠写真という、こういう写真が出てるにもかかわらず、
日本のいわゆる政治学者、憲法学者、何にも言わないんですかね。おかしいと思わないんですかね。から政党助成金がこのように政党支部経由で国会議員の懐に入っちゃってると。これはもう横領、公金の横領ですよね、これね。で、自民党国会議員の年収は6000万だと。2200万っていうのは全くの嘘だということですね。これも誰も言わないですよね。政治記者みんな知ってるんですよ。知ってても国民に言わないと。タブーだと。それと安倍の反安倍政権シュプレヒコールを封印するために動員すると。単に自民党の職員だけでなくてネトウヨ自分たちが金払ってあるいは電通に組織化した電通に組織化させたネトウヨなんかを動員して安倍親衛隊を偽装させてこのような妨害工作に動員するということがあからさまにされているということですね。次に、今日の推薦映画として2つですね。ちょうど参議院選の真っ只中なんで、映画新聞記者、これが先週は、ランク10位だったんですけど、今はランク8位に、ランクアップしてますね。ぜひ100万人動員までやってもらいたいですね。1週間で1万から2つ目が主戦場ですね。これもいい映画ですよね。これはいわゆる従軍慰安婦に対して、歴史修正主義者を主だった人たちの主張を全面的に、取材して、それがいかにデタラメであるかと、歴史を捏造しているかと、修正しているかというふうに最終的に結論付けてるんですね。でこれに対して、いわゆる西部とかあるいは桜井義子とかケント・ギルバートとか最初はですね自分たちの主張を丁寧に取り上げてくれて、ありがとうと自分たちでも拡散しますよというふうに絶賛してたんですけど実際は彼らを最終的な判断として、コテンパンに、論理的に実証的に、やっつけてるんですね。で、それに気がついた彼ら5人はこの映画の差し止め訴訟を行ったということでバカだよね。話題の映画ですのでぜひこの2つの映画をぜひ見ていただいてで周りの人にも勧めてもらいたいということですね。主戦場とそれから新聞記者ですね。この URL は映画 .com の URL です。ということで、皆さんからのコメントですね。砂月さん、映画主戦場は慰安婦問題をどう捉えたか。三木出崎さん、池田佳代子の世界を変える100人の働き人20人目。
砂月金さん、新聞記者予告編ですね。三枝クララさん、コンティニューコインですね。それから砂月金さん、歴史上最大の詐欺、地球温暖化、気候変動、ジョン・コールマンという、ジョン・コールマンさんのあれですね。それから K さん、現在自民党の政見放送を安倍晋三、三浦淳子が行っているということなんですか。から砂月金さん、成果強調と。砂月金さん、手を変え名前を変え、あぶくのように生まれ変えると、いわゆる偽装チェーン集団ということですか。から小虎くん、気象庁速報、これだ、東京都多摩東部にて超大地震3の地震が、そうですよね。かなり多摩東部ってことは近いですね。かなり強烈でしたよ。震度3なんだ。発生です。ありがとうございます。気象庁の速報ですね。それと砂月金さん、政党助成金は政治献金をさせない名目で始まり、結局現状は濡れた両手で掴み取りという、そうですよね。だから政党企業団体献金を禁止するっていう代わりに政党助成金を公的に、援助しますよという趣旨だったんですけど、結局、政党企業団体献金の禁止は実行されなくて、要するに、両手で、両掴みになっているということですよね。キララカットさん、コンチニューコインですね。いつもありがとうございます。3つですね。砂月金さん、会見したら最高裁は官僚閣僚が兼任することになるかの現状はあまり変わらないけどと、まさに番犬ですからね。日本の最高裁っていうのは自民党政権、米国の傀儡政党自民党と米国支配階級の番犬と、法の番人じゃないですね、番犬なんですね。東京選挙区に沖縄創価学会の野原義正氏が出たので、代表団創価学会票も変化するでしょうと、砂月さん。そうですね、これ直撃ですからね。今までなかったんですね。山口夏夫だから。彼の選挙ポスターには公明党とか創価学会の名前は一切ないんですね。公明党の名前もないんですね。秋さん、コンティニューコインですね。砂月さん、初めてのこれですね。山崎氏のキャスは一言一行コメントが集団嵐の声があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散&共有、ご賛同ならツイッター連携で、拡散共有お願いしますということですね。はい、お願いします。砂月さん、コンティニューコイン2枚ですね。それから約20分間オリーブの木、これですね、配信しましたということですね。から YYC コレスポンダンスさんお茶、から K さんが拍手、アフターマッチさんがお茶、初耳さんコンティニューコイン1234567枚ですね。いつも配信ありがとうございます。ご体調回復されてよかったです。ありがとうございます。だいたい2、3日、休養すれば治るんですね。K さんがお茶ですね。から石森さん、山崎康彦氏、ワイワイニュースライブ配信スタートしました。初耳さんが今日のメインテーマ詩ですね。
なぜ日本では憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を繰り返す安倍晋三を内閣総理大臣と呼び権力犯罪者と呼ばないのかということですよね。不思議ですよね。石森さん、お茶配信ありがとうな。K さん、コンティニューコイン。ということですね。ということで、今日の、注目情報ですね。先ほど画像で、紹介しました長州新聞の書評に載ってたこれですね。この本なかなか良さそうですね。これを取り上げましたということで、これのタイトルと URL をアップしますので、ぜひお読みください。壮大な嘘だというのがよく書かれてますよ。例えば 97% の科学者が合意したっていうのは嘘だと。数字捏造は左半時だと。それから白クマは20年で20倍になったと。南極の氷も増加してると。全然違うですよね。白クマが温暖化によって、氷が割れたりして、結局餌が取れないということで、野生を襲って、餓死しているというのが今まで、我々が接してきたニュースですよね。これ著者が何て言いまして、マーク・モラノっていう人ですね。ぜひこれ、読みたいですね、中身をね。ということです。そして今日の推薦図書ですね。これがもう最後になりましたね。100今日で109回目ですね。プログラム19、国債の新規発行をゼロにするというところですね。だいたい1ページぐらいですね。読みますね。第4章ですね。この石井幸喜さん、日本が自滅する日、官僚経済体制が国民のお金を食い尽くすという第4章、構造改革のための25のプログラムの中の第2節、権力の市場からの退却、その中のプログラム19、国債の新規発行をゼロにすると。さて、前項では基本的に会計の整理を中心に歳入歳出の縮小について述べたが、今度はそれとは別の角度から財政の改善と構造改革の課題に触れてみようと。すでに述べたように、補助金及び公共事業費の削減によって、早期に30兆円の歳出削減を実現できると。また最優先課題として断行されるべき政府系公益法人や特殊法人、認可法人、地方公社など官企業の廃止は市場の活性化という重大な効果を生むと。これらが独占している膨大な事業が順次市場化し、経済全体に相乗活力を発揮するかである。これによって3年後以降は顕著な税収の伸びが期待できると。従来官企業であるがゆえに免除されていた税金分合わせて5年以内に年間30兆円程度の増収が実現できようと。30兆円の減税と30兆円の増税で60兆円の調整幅ができることになると。これはすごいですね。
このうちの30兆円について新規国債発行ゼロを実現できるのであると。さらにその後の健全な市場経済の発展と簡素な政府実現の中で大幅な歳出削減と税収の増大を実現することができれば必然的に国の借金は減少の軌道に乗ると。同時に行政企業と利権の多くが姿を消すことによって国民の公共料金と税負担が大幅に軽減されると。この間に地方分権を進め税配分や徴税権の大幅な地方への移転が行われるとべきであるから、そうなれば当然国レベルの予算規模は実際には前期の数字より大幅に縮小されることになると。10年後のさらなる目標として国家予算の規模は100兆円を限度とすべきだろうと。つまり税収による歳入100兆円以内ということであると。だから税収で全部賄うということですね。ここでは初めて真の意味でプライマリーバランスが回復することになると。この点で年金の扱いが問題であると。私は年金は基本的に税にすべきと考えるが、ここではそれを含めないと。だからこれはベーシックインカムの考えですよね。取るべきは。さて、当面する平成14年度予算の編成においては、以上の立場から少なくとも20兆円の公共事業補助金の削減を断行し、10兆円を構造改革のコストに投ずるべきであると。そして新規国債の発行額は小泉内閣が目指す30兆円でなく20兆円以内に抑えなければならないと。その際にはいわゆる成長率が 3-5% 程度下がることも宣言しマイナス成長、これは景気の循環とは異なるものであることを併せて明らかにすべきだと。我が国の財政構造の現状からすると、すでに述べたように、財政出動が減少すれば GDP も下がり、したがって成長率も下がるからであると。この際、日本国の痛みの病は加速度的に進行しているのであるから、煮え切らない改革はかえって事態を悪化させることを不喫しておくということですね。これが今日の第19番プログラムですね。30兆円のいわゆる、歳出削減と、それから30兆円の税収で60兆円の効果があると。で、いわゆる一般会計の予算規模を100兆円にして税収100兆円で全て賄うというふうにすべきだということは正しいでしょうね。砂頭金さん、町山智弘、これは地期萩上っていうのかな、地期戦争の歴史、原爆投下にアメリカはどう向き合うということなんですか。ということで、今日読んだところのタイトルだけでも書いておきますね。ということです。ですから、私の言っている5つの信用創造特権を剥奪して、信用創造は唯一中央銀行 100% 国有化し、すべての権限を衆議院の常設委員会に移した、国民化した中央銀行のみが信用創造特権を使えると。それも実体経済、社会福祉のみに使うということをすればですね、そしてベーシックインカム年間240万を支給するということをすれば、黙ってても GDP の成長率っていうのは 4-5% になるんですよね。で、特別会計は全部廃止と、すべて一般会計にして税収100兆円
以内で賄うと。そして年金等々に関して、あるいは年金等々、あるいは失業保険とか等々生活保護等々の経費は全てベーシックインカムで置き換えるということをすればですね、ベーシックインカムの財源のみを例えばですね、財源を日銀の信用創造で賄うということをすれば100兆円以内の一般会計の収入の中でやりくりできるということですよね。で経済成長が 4,5% あれば信用創造、日銀の信用創造で毎年例えば50兆円とか100兆円とか信用創造がベーシックインカムの財源として提供されても増収によってですね、返済できるということでしょうね。砂月さん、日本の国民はスウェーデンより、高負担、そして低福祉が貧困を拡大しているということですね。だからそうなんですよ。ということで、今日のメインテーマですね。なぜ日本では憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を繰り返す安倍晋三を内閣総理大臣と呼んで権力犯罪とは呼ばないんですかと。もし日本にまともなジャーナリストが多くいたならば、安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を徹底追及して国民にその真実と事実を報道しただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。もしも日本にまともな野党政治家が多くいたならば、安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊に身を賭して抵抗しただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。もしも日本にまともな政治学者や歴史学者や憲法学者が多くいたならば、安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊の歴史的政治的背景を分析して国民にその真実事実を知らせただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。もしも日本にまともな検察官と警察官が多くいたならば、安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を許さずに権力犯罪容疑者として逮捕・起訴して、裁判にかけただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面を破った権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。もしも日本にまともな裁判所と裁判官が多くいたならば、憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊の権力犯罪容疑者安倍晋三に重罰を課して一生刑務所に閉じ込めただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。もしも日本に懸命で覚醒した国民が多くいたならば、安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であることをもっと早く知っただろうと。そうすれば国民は安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊をずっと前に阻止していただろうというのが今日のメインテーマですね。ということなんです。ですから残念ながら日本にはまともなジャーナリストが多くいないと。まともな野党政治家も多くいないと。ゼロじゃないですけどね。でまともな政治学者や歴史学者憲法学者が多くいないと。少数の良心的な学者はいるんですね。で、日本にまともな検察官警察官が多くいないと。ほとんどいないでしょうね。
で、日本にはまともな裁判官がいないと。ほとんどいないでしょうね。せいぜい 5% ぐらいしかいないんじゃないですか。そして最終的には日本には懸命で覚醒した国民がまだまだ数が少ないと。私から言わせれば1000万人必要だというところでしょうね。これは今日のメインテーマでした。現在が1時間となんか目がしょぼついてよく見えない。6分か8分か6分か66分ですね。視聴されている方が同じ時間で55名様、全体で173名様、コメントが42件ですね。安倍政権下でベーシックインカムをすれば、医療費も自己負担、住宅費助もなし、悲惨な結果になると。いやだから彼らはベーシックインカムに、全部統合して、生活保護もやめ、年金もやめ、ベーシックインカム例えば月、5万とか6万で生活しろというふうになっちゃうんですね。今日のメインテーマをアップしますね。もしも日本にまともなジャーナリストがいたならばということでね。安倍の権力犯罪、憲法違反、国民生活破壊を徹底的に追及して国民にその真実と事実を知らせただろうと。そうすれば国民は安倍晋三の正体が政治家の仮面をかぶった権力犯罪者であるということをもっと早く知っただろうと。からもしも日本にまともな野党政治家がいたならば、安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊に見落として対処しただろうと。だから石井興起さんみたいな人がいたならっていうことですね。砂月さん、代わりにベーシック庁ができ、官僚機関が声太るということですね。復興庁が良い例と。人の不幸を利用して声太るということでしょうね。そうすれば国民は安倍の正体が政治家の仮面を破った権力犯、要するに権力犯罪者なんですよ、あいつは。それも超極悪な戦後最悪の岸信介と並び称される極悪の最大最高の権力犯罪者、安倍晋三、岸信介、この血族ですよね。まともな政治学者がいないと。御用学者しかいないと。そうすれば安倍晋三の正体を国民はもっと早く知っただろうと。のこのこさん、お茶爆10ですね。もし日本にまともな検察官と警察官が多くいたならば、これほとんどいないでしょうね。安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊を許さず、権力犯罪容疑者として逮捕起訴して裁判にかけただろうと。韓国の2人の元前大統領がその権力犯罪を徹底的に追及され、結局逮捕起訴され、
そして今裁判になって懲役10年とか15年とか20年とかっていう重罰を課せられていると。これがまともな国ですよね。日本は異常なんですね。国家権力犯罪者が免罪免責されると。これはもう単に戦後だけじゃなくて戦前からの日本の悪しき伝統ですよ。その最大の例が、最悪の例が昭和天皇裕仁ですよね。あれほど5000万人と言われる日本人320万を含む5000万人のアジア太平洋諸国民を殺した侵略戦争を主導した昭和天皇裕仁が米国支配階級に乗って、イメージチェンジさせられ、イメージチェンジして平和天皇、家族天皇、学者天皇、人間天皇として、再度名前を変えた象徴天皇制のトップに、据えられたと。これに対して日本国民はおめでたいことに 90% の日本国民が旗を振って歓迎したと。現在もその2代目3代目が象徴天皇の本質である戦前からの明治維新以降の絶対的、いわゆる、軍事独裁体制としての、そしてカルト宗教天皇教としての正体を隠す役割を彼ら2代目3代目はしてたんですね。それに日本国民は依然として騙され続けているということでしょうね。砂月さん、竹中平蔵トップとするエコノミックヒットマンが総理の椅子に座っているだけ。小泉の時からプラスは竹中平蔵、竹中政権と。どうですか。星の王子様コンティニューコインですね。2つですね。そうすれば国民は安倍晋三による憲法破壊と国家権力犯罪と国民生活破壊をずっと前に阻止してただろうと。これですね。国民覚醒した自立した国民が1000万人いたら日本は市民革命政権に樹立できるということですね。というのが今日のメインテーマでした。で、今日のトピックスですね。最初、自公過半数の勢いということで、これが朝日新聞の世論誘導目的の選挙情勢予測、これが朝日新聞独自にやったって言いますね。それから2つ目が、これは共同通信が35万件に対して、自動電話で調査した結果ということで、同じようなこと言ってですね、自公過半数の改選過半数の勢いと野党が伸び悩んだということですね。これ共同通信、この共同通信の配信をそのまま垂れ流したのが東京新聞であり日経新聞、他もそうなんですね。地方紙もほとんどそうですよ。土山純一さんですね。お茶箱10コンティニューコイン2枚ですね。ありがとうございます。そしてこれなんだ、これは質問、制限独裁政権の用途日本政府の報道対応批判ということで、これニューヨークタイムズが批判したんですね。要するに望月東京新聞記者に対して露骨にですね、菅官房長官は質問に答えないという露骨な報道規制をかけたということに対して、独裁政権のようということは独裁政権なんですよ。もう完全に権力犯罪政権なんですよ。
今日のメインテーマは安倍晋三を取り上げましたけど、安倍晋三とから自公ファシスト政権、そして、それを支える自民党公明党創価学会の党員とか信者とか支持者、そしてそれを支える、背後で支える天皇教、カルト宗教天皇教の原理主義者たち、神社本庁とか日本会議とか、あるいは靖国神社とか護国神社とか在徳会とか等々で、彼らを利用して、ビジネスに利用しているいわゆる大企業、あるいは大銀行、あるいは電通、あるいはマスコミ等々ですよね。彼らも同じ穴の無地なということでしょ。からスーダンのデモ対軍事評議会との歴史的合意に歓喜ということで、これすごいですね。軍事評議会とデモ隊とが歴史的な合意に達して平和が戻ったと。これはすごいですね。これ隣国のエチオピアとそれからアフリカ機構が必死になって和平の提案調停をした結果みたいですね。で次に香港で再び大規模デモと、本土とつながる高速鉄道駅に向け行進ということで逮捕者が出たんですね。それに対して反撃の再度の大規模デモが始まったということですね。ファシストの顔をかぶったネオコン CSIS の手先でしょうと。これは橋流対小泉が自民党の分水嶺と新自由主義に乗っ取られてしまったと。だから橋本龍太郎は大沢系列の形成会系列ですね。そして小泉は岸信介、等々の系列ということで、橋本が龍太郎がほぼあれですよね、殺されたようなもんですよね。によって、自民党内のいわゆる極右ファシスト勢力の小泉、岸小泉安倍の流れに敗北したということでしょうね。これはアメリカの背後からアメリカの工作があったということでしょう。香港、そして今日の重要情報、安倍首相の街頭演説で批判潰しの異様光景と、安倍やめろのプラカードの前に自民党関係者が立ち上がると、リテラルな記事ですね。今日の画像の中で露骨な、やめろコールに対して大量同意した自民党職員と、それからネトウヨ等々がやってるということですね。ということで今日月曜日の放送はこれで終わりですね。時間が全部で80分11秒ですね。閲覧、視聴されている方が同時刻で57名様、全部で194名様、コメントが65件ということで、いつものようにたくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとたくさんのギフトですね、お茶爆点灯といただきましてありがとうございました。ということで、今日は2元放送で、1ヶ月ぶりの2元放送ということで、いつまで
できるか分かんないんですけど、できる限り二元放送でやろうということで、明日の火曜日ですね、またよろしくお願いします。公然と街頭演説できない総裁では選挙にならない。首相ですよ。首相の演説を事前に公表できないと妨害が来るかっていう、そんな首相はいるんですかね、世界で。ということでお疲れ様でした。今日の放送これで終わりです。終わります。終了します。終わります。